はい、今日のメニューです。デイリーマーケット情報、オープニングフリートークのはスタップ細胞ありますということで、はい、相場全体大型株中心で考えますと半導体株今日しっかりしていたなというところで、どっちかっていうと、まあ、為替の影響もあるんですけど、輸出株がまあそれなりにしっかりしていたかなと、ここ最近の流れにしてはというところでしたかね。あと、薬品が全体軟調だったんですが、武田の株主総会が今日ありましたんで、そこに注目が集まっていたのかなというところであります。今日結構注目の株主総会が多くて、でTBS の話をちょっと本編で多分してるんですが、もう今日行われてたので、ちょっと明日はこれを買えのところでですね、その辺どうだったのか見ていきたいと思います。で、アトラクティブストックスの方では優先ネクストホールディングス、新サービス、を受けて大幅高みたいな話とうとう出ております。明日はこれを買い、夢の街創造委員会安川情報システムどうだったかということですが、まあレーティング情報、今日はすごく少ないですので、すごく短い動画になっております。そして明日はこれからニトリとストライク、昨日お伝えしましたが、業績どうだったんでしょうか。そして明日は大積ソリューションを中心に結構多いんですよ。まあ、とりあえずご覧ください。ちょっと難しいですね。というところです。では、この後は、主要指数の動向と225の採用銘柄を中心に大型株の動きを確認していきます。デイリーマーケット情報、そして、頑張れ楽天のコーナーご覧ください。はい、ただただ暑いそんな6月末、でありますが、そういえばこの前クラスの集まり、高校のね時のクラスの集まりがあって、で、女の子っつっても30過ぎてるんで女の子とかっていうのもあれですけど、女性のね同級生で、早稲田の理系の学部に進んで、理系の学部っていうのもなんか微妙なとこなんですけど、あそこの学部は理系の学部に進んで、でそのでなんかその細かいその後はよくわかんないですけど、とりあえず博士号まで取ったみたいな話をしていて、でまあすげえなとか思ったわけですけど、まあよくそんなに勉強する気になるよなっていうのをちょっと思ったんですけど、でもいやわかんないですけど、そのなんですか、学士の早稲田進んで、その後院に入ってどこの大学行ったかわかんないですけど、そのままは早稲田だったら、まあそうじゃなくてもいいんですけど、早稲田の理系上なんつったらもうちょっと大変なことだなってっていうことを思ってですね、もう下手すりゃもうそのあれですよ、スタップ細胞はありますみたいなことを言い始めるかもしれないと思って、気をつけた方がいいなっていうだからそのどうやってこうホイホイと持ち上げられて、なんかのタイミングでくるっとこう手のひら返されてみたいなことがあるかわかんねえなとかっていうのもちょっと思ったりとかしてですね、いやなんかその研究の世界もなんかめんどくせえなと思ったりするわけですね。その別に医療の世界じゃないですけど、ブラックベア見ててもめんどくせえなとかね、白い巨塔見ててもめんどくせえなとか思ったりとかするわけですけどね。まあでも好きなんだったら、ね、研究してお金もらえるんだったら、それはそれで幸せなことかもしれないですね。私も株だけ、株を研究するだけ、なんかマーケットのこと研究するだけでお金もらえるんだったら、それはそれで幸せだなとか思ったりしますけどね。でもなんかファイナンスの研究家とか行きゃいいのかもしれないですけど、今更まただってどうせマスター入ってうんのみたいなことしなきゃいけない、めんどくさいですよね。と思ったりなんだったりして。そんなことをこの熱い中で考えたりして嫌になっちゃったわけですけど、ということでありまして、6月、明日もう月末ですからね。なんかよく言う、もう昨日から実質7月相場入りということで、受け渡しベースのその実質翌月入りみたいなのは、法人とかだと気にすることなんですかね。あんまり個人で気にすることはないと思うんですけどね、法人とかだとやっぱりそういうのいろいろあったりするんですかね。受け渡しベースで
いろいろ計算しなきゃいけないとかがあるんでしょうかね。ということでありまして、もうちょっともうぐったりしておりますんで、サクサクですね、やっていきたいと思います。6月28日、日経平均株価から見てまいりましょう。この画面に変えてから話すことでもないんですけど、金沢に行ってすぐぐらいの時は本当に同期向こうの何でしょう、地元採用の女の子が結構多くて7人ぐらいいたんですよね。総合職より多くて、その地域総合職みたいなやつで、まあ結構コロッとですね、裏切るんですよねあの人たちは。本当になんか嫌な奴らだなっていうことを最初は思ったんですけどね。なんか時が経つにつれて、まあどういう風な思考回路で動いてるのかっていうのが分かったんで、そのあとはもうなんかこっちで前もってこうそのコロッとこうされる準備をしておくこととかもできたわけですけど、もうコロッとですね、仲間を裏切るんでですね、あの人たちは本当に頭きたんですよね。そう、まあ自分が楽なように生きているっていう、ね、人が多かったです。まあたまたまその私の代がそうだっただけかもしれないですけどね、うん、そんな金沢の思い出を思い出したわけです。はい、日経平均株価今日は小幅安でしたね。結局1円38銭安 22,270円39銭、 0.01% 下落となりました。5分足ご覧いただきましょうか。日中の動きでありますが、朝まあ随分売られましてですね、なんでこんな朝売るんですかね、腹立つ。まあ、2万2000割るような動きでストンストンと下げましてですね、安いところ22,038円40銭、39銭か、22,038円40銭、はい、というところまで売られて2万2000割るんじゃないかっていうようなところもあったわけですが、まあ、なんとか持ちこたえてその後は、上がっていった、まあ、段階的に上がっていったような展開でありました。これなんなの、もう腹立つな本当に。なんでこういうことするんですかね、腹立つもう先物主導の動きだったっていうことはもちろんあるんだと思うんですね。先物の結構出来高多いんですよ今日、ここ最近の動きと比べると。 SQ 終わった後なのにっていうところがあって、でちょっとこうなんでしょうね、先物が下に行こうとしているような動きがあるんじゃないかなっていうような感じでした。ちょっとこうその鞘、理論上の鞘分以上に先物がちょっと安い感じなんでって思うと、ちょっと売りに下に動かそうとしてるっていう勢力がなんかそれなりにあるんだなっていうのを感じた一日でしたね。トピックス 4.45 ポイント安 1727.7 ポイントちょうどですね、1727ポイントちょうど 0.26% 下落でした。まあ、こちらも小幅安ですが、日経平均よりかはちょっと下げてるっていうような形で、今日は大型株、まあ、小型もそうかな。景気敏感セクターの方が堅調っていうような形でした。もちろん内需で上昇しているところもあるんですけど、比較的、ここのところ、動きが悪かったかしら、どうかしらっていうようなところが上がったりとかして、で、あと、医薬品がちょっと難聴だったところが多かったなっていうようなところなんですね。まあ、後ほど、見ていきましょう。です。まあ、なんせちょっと形が悪いんですね。このダブルトップをなんとか解消したいという動きですね。まあそういうことで言うと、日経平均のがまだ、硬い動きなんですかね。トピックスよりかはね。っていうような形になってますが。ジャスダック平均、23円38銭、安3841円51銭、0.6% 下落ですね。安値、ね、直近安値、ね、また更新して、終値ベースでは、あ、でもそこまででもないか。ここが一番安いですね。ちょっと、こう、反発するきっかけを作り出せないような形になってしまってますが、昨年
の時とか、あと今年年初にもちょっとお伝えしましたが、ジャスダック平均、これ年足が出ないんですか、四半期足とかで見て、年ベースで結構上がった時っていうのは、その翌年、ストンと下がりやすいっていう新興市場の特徴ありますんで、それがちょっと出てきちゃってるのかもしれないですね。で、マザーズ指数、15.54ポイント安、1067.48ポイント、1.4%下落で、終値ベース安値更新となっております。マザーズ厳しいですね。昨日戻ったかと思いきや、今日また売られたような展開となってます。で、ここで下げ止まったかとはちょっと到底思えない形です。明日も別にこれマザーズ指数下げても全然おかしくない。むしろ明日また急落するようなパターンのような気もするんですよね。形的には。っていうのはあれでちょっと十分ご注意ください。というところです。225銘柄見てまいりますが、値上がり銘柄数が101。変わらずが6、値下がり118となっておりまして、わずかに値下がりの方が多かったかなというところでした。値上がり率トップを見ますと、ブラックカーボン2社がトップ2ですね。昭和電工、レーティングが確か出ていたと思います。今日レーティングすごく少ないんですけど、気になる方はご覧、そちらの方で、どういう変更があったか見ますのでご覧ください。225円高、4925円、4.8%上昇です。じゃあ、今日売りゃよかったんじゃないっていう、こうね、1日おきに最近来てますからね。そんなことでもいいのかもしれないですけどね。昭和電工、東海カーボンも似たような動きですが、値上がり率に、おいくらになってますでしょうか。58円高、1966円、3%上昇となっております。昭和電工の方が動きがいいですかね、こう見るとね。何ですかね、ハラミ足。で、今日値上がりサインがスクリーンホールディングスでありました。昨日のそのナスダックの動きの悪さ、みたいのを見ると、なんかこう、半導体がちょっと厳しいんじゃないかなと思って、今日もマイナスからスタートしましたが、結局なんか5番に入って、ね、大きく上げてきた半導体市況、半導体株関連でしたね。スクリーンホールディングス250円高、8500円ちょうど3%上昇となっております。ちょっと関連ババッと見ていきましょうか。東京エレクトロンですね。東京エレクトロンもやっぱりその TBS が株放出するのかどうかっていうところ、まだあれですね、株主総会まだですかね。ちょっと気になる、動向が気になるところでありますんで、ね、今4%ぐらいですか、持ってるうちの40%放出しろとかっていう話、になってますね。そこが、そういう形で決定するとちょっと影響はあるかもしれませんが、とりあえず今日のところ165円高、1900円ちょうど0.88%上昇となっております。日経平均のプラス寄与度で3位ですね。あとは信越化学、遅いですね。信越化学下落ですね。36円安、9951円、0.36%下落でした。昨日大きく上げましたんで、その反落というかというとこですかね。サムコ58円高、2243円、2.65%上昇と、そんな形であります。で、半導体が良かったりですとか、あと素材系が多少戻ってきてる感じなんですかね。太平洋金属値上がり率4位でした。115円高、4065円、2.9%上昇、もうすぐ高値更新できるかもしれない。かもしれない運転です。あとは原油の価格が引き続き堅調であります。ニッキーとかですね、プラントしっかりですね、ニッキー63円高、2253円、2.88%上昇。千代田化工研、遅いですね、今日。25円高、974円、2.6%上昇。あとは、エレクトロニクスの一角がしっかり、三菱電機。この辺の、こう、機械じゃないや。FA 関連とかも今日は良かったですかね。そこね、
付近にはありますが、なんとか37円高1474円 2.6% 上昇。あと今日はソニーが高値更新、年初来高値更新ということでありまして、6758ソニー131円高5726円 2.34% 上昇となっております。よかったですね。あと自動車とかもね、今日比較的しっかり、三菱自動車とか 2% を超える上昇、日野自動車、トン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 の日野自動車も、しっかり見ときますか。とか、あと京セラ、ミネベア、三つ見あたりもしっかりですね。日野自動車、安値付近ですが、今日は反発、19円高1170円 1.65% 上昇。あとは、ちょっとこっち見ますかね。エレクトロニクス、アルプス電機の方見てみましょう。43円高2790円。ちょっと前、他の銘柄に先立って底値をつけたような形なので、ここから戻していければいいなっていう感じで見てはいるんですが、43円高2790円 1.57% 上昇。あとはちょっと気になっている古川電工。はい、60円高3870円。これも安値付近なんですよね。1.6% 今日は上昇しております。なんかこの辺の古川一族は本当に弱っちいなっていうところで、なんだっけな。あったかな。あ、NEC じゃなくて富士通ですね。この、古川電工の孫会社の方ですね。富士通、8円60銭安、661円30銭、1.3% 下落。まあ、なんとか戻してきたかな、緩やかにちょっとずつ戻してきたかなっていうところなんですけどね、なかなかまだ、評価に至らないところでありました。あと、ちょっと調子悪い、工作機械あたりも今日、大熊反発です。80円高5780円、1.4% 上昇と。な形ですかね。あとは、勝手に気にしている資生堂。続伸ですかね。はい。79円高8800円 0.9% 上昇。まだ9000円に、突入できるといいなというところであります。そして、値下がりの方を見てまいりましょう。今日は、昨日の反動っていうところもあるのかもしれませんが、ちょっとそれだけじゃなさそうでありまして、昭和シル石油65円安1663円 3.8% 下落であります。昨日まあと合意したってことで大騒ぎしましたが、まあ一応公式発表としてはそこまで行ってないっていうことでありますが、その合併の形態として投資家としては出光に吸収される形が一番良かったっていうふうに見ていた。で、TOB かけられるような形を望んでいたんだけれども、どうもそうじゃなくて、普通に合併をする、事業吸収じゃなくて、新会社設立みたいな形で合併するっていうことを想定しているということで、それが逆に嫌気されたような形だそうですね。昭和シェル石油、今日はマイナス。そして、J フロント、決算発表、ありましたが、55円安1665円 3.2% 下落ですね。ずるずる下がってきております。そして今日医薬品がなんか出尽くし的なのか、多分そうじゃなくて武田が評価されたっていうところなんだと思うんですが、大日本住友製薬、74円安2349円 3% 下落。あと、ですね。第一三共。遅いですね、今日。102円安4237円 2.35% 下落。暑いからですかね。あと、大塚ホールニクス。ポカリスウェットですね。158円安5339円 2.9% 下落。アステラス。
あの値下がり3位4位5位が大日本住友製薬、大塚、第一三共みたいな形なんですよね。医薬品ほど弱くて、でアステラスが9位ぐらいですかね。37円安、1687円50銭 2.15% 下落。あとこの辺もエーザイ157円安、7769円 2% 下落。で、あともう一つここだけ、まあ強迫キリンとかもあるんですけど、ちょっとそれ飛ばして、中外製薬、中外製薬この前話し、あ、日例に出しちゃったこの前話聞いてきましたんで、また銘柄紹介のコーナーやれればそのうちやりたいと思いますが、結構詰まっちゃってるんですよね。100円安で5790円 1.7% 下落。知らないうちにグロンさん事業を売却していたっていう衝撃でしたけど、はい、でこれが医薬品、多分もう注目がこっちに行ったのであろうということで、ご覧いただきたいところこちらですね。武田薬品工業、今日株主総会がありました。で、買収反対の株主提案否決されたということで、それの 安心感ということですかね。104円だから4524円、 2.35% 上昇。まあその7兆円をどう回収していくのかっていうところはやっぱり大きな課題ではあると思うんですが、そうは言いながら次への成長戦略としてはもうこれはしょうがないということ、なんでしょうかね。で、それはそれとしまして、今日の楽天のコーナーですね頑張れ楽天のコーナーです。あってかな、はい、楽天今日は4円30銭安、706円90銭、 0.6% くらい、やっぱり下げましたね。はい、相変わらず安値付近であります。あとはなんだっけな、ヤフー、ヤフー変わらず364円ということで、場中安値更新しております。相変わらず弱いこの辺りでありますね。で、まあなんせちょっと弱いなっていうのは、この辺となんか私は似たような感じで思っているのが、大型、まあそれなりに大型か、クックパッドとか、そんなに大型じゃないか、やっぱり。とか似たようなイメージなんですね。11円安、508円 2.1% 下落で安値更新。この辺とか、これ、関係ないんですけど、アイホールディングス、一時期、レオスが結構いっぱい持ってたところですね。もう話してるのかもしれません。10円安2389円 0.4% 下落ですね。ちょっと まだ持ってるんだったらこの辺が重しになってる可能性はありますが、報告書皆さんご覧くださいね。あと、繊維価格がやっぱり弱い。繊維東レ、今日は結局プラスですが、場中安値更新してます。10円10銭安、862円80銭、1.2% 下落ですね。炭素繊維とかっていうところはもう一回こう再評価されないと、なかなか使い勝手が悪いというか、リサイクルも難しいみたいなところもあって、やっぱり鉄の方がいいんだよねっていう、もうちょっとこう技術開発とかっていうのが進んでこないと、使いやすくならないっていうのが、実際時間かかるのかなっていうようなことなんでしょうね、きっとね。と私が勝手に思ってるだけです。あとクラレとか、こっちは化学になりますけど、セクター12円高1524円 0.8% 上昇ですが、場中安値更新ですね。あと大きい、なるべくちょっと大きいところで見たいんですが、そんなにないかな。横浜ゴムが今日は続落とか安値更新、プラスになってるかな。あ、マイナスなんですね。3円安2290円 0.1% 下落。ブリヂストあたり今日反発してたと思ったんですけど、ブリヂスト何番だっけな。ブリヂストンはそうですね、35円だから4328円 0.8% 上昇と反発はしておりますが、ハマゴムはちょっと戻せなかったですね。
あと電線、昭和電線、プラスで終わってますが、場中安値更新、3円高、720円 0.4% 上昇ということですが、安値一時更新ですね。あとは、大熊、良かったですが、で、こちらもプラスで終わってるんですが、場中安値更新、牧野フライス5円高、837円 0.6% 上昇。まあ、同じくって感じですかね。DMG 森世紀。こっちはマイナスで終わってます。11円安1537円 0.7% 下落、安値更新。あとは日立建機、これもマイナス安値更新ですね。30円安3470円 0.86% 下落で、あと小松の方は今日プラスで終わってますが、場中安値更新ですね。小松は40円だから3120円 1.3% 上昇。あとはベアリングに米粉、日本製鋼、安値更新です。2円安1133円、0.18% 下落。あとはこちらも時空系、THK、10円安3230円、0.3% 下落で安値更新。安川電機、35円安3865円、0.9% 下落で安値更新ですね。オムロン、今日プラスですが安値更新してます。60円高5250円 1.2% 上昇です。まあこんな形でパッと見えてきてますけど、まあ今買うかどうか分かんないですけど、逆張り勢の方おそらくどっかで落ち着いたら反転してくるって形だと思います。まあもしくはもう世界的にちょっとリセッションに入るとかっていうことだと、このままずるずる下がっていく可能性はもちろんあるんですが、何か反発できるというか、その貿易摩擦、貿易戦争っていうことだけを理由として、まあだけじゃないんでしょうけれども、それがこの下落に追い打ちをかけるような形だっていうことで下がってきてる、まあ、それだけなんであれば、どっかで反発するタイミングがあると思いますんで、見ておかれるといいかなというところを見ております。ファナックも安値、場中安値更新30円高、21,915円 0.14% プラスですね。ヤマハツ、22円安2718円ですね。形悪いですね、これね。こう来て、こう来て。でも、もう一回ちょっと上がる場面あって、もう一回ピューンっていう、そんなリズムですかね。あとは、キアノン。14円3589円 0.4% 下落で安値更新ですね。こんな形ですかね。個人的には、任天堂も今日、場中安値更新、プラスになってますけどね。では気になってるのはこの辺。前からご覧いただいてる方はよくこの辺ね、散々見てきましたが、後楽園、8円や高になってますけどね、1694円 0.5% 下落、場中安値更新です。で、昨日決算発表ありまして、まぁ、ちょっと悪かったねっていう、ハイデー日高ですね。269円安、2428円、10% 大幅安となって安値更新しております。あとは、ちょっとこう、ライズアップ効果がなくなってきたかな、ジーンズメイト。嫌な下がり方してますね。またね、2円安650円 0.3% 下落と、そんな形であります。すいません、長くなりました。以上、デイリーマーケット情報でした。この後は、アトラクティブストックスの方をご覧ください。